자, 먼저 인사 부탁드리겠습니다. 마이크のスイッチお願いできますか？すいません。皆さんこんにちは、パクソジュンです。よろしくお願いします。アンジュシプショどうぞお座りください。アンジュシプショ。さあ、それでは早速ですけれども、お話の方を進めてまいりたいと思います。この度はミートトゥリーブランドアンバサダー就任、改めておめでとうございます。今のお気持ちを聞かせていただけますか？너무 미트트리와 함께 하게 돼서 너무 영광이고요. 또 제가 이렇게 바디 제품이나 또 특히나 히노키 나무와 향을 너무 좋아하는데 이렇게 함께 할 수 있게 돼서 너무 영광이고 최선을 다해 보겠습니다. この度はミートトゥリーとご一緒させていただけてとても光栄に思っています。僕自身は普段からボディケアですとか、それからヒノキもとても好きなんですけれども、そういう点でもご一緒させていただけてなおさら光栄に思っています。これから最善を尽くしていきたいです。はい、ありがとうございます。さて、今回ミートトゥリーの広告撮影をもうすでにされたわけですけれども、先ほど会場の皆さんには今日公開になりますティザームービーの方をご覧いただきましたけれども、撮影中印象に残っているエピソードなどありましたらお聞かせいただけますか？ 브랜드 이미지와 맞게 뭔가 좀 더 깨끗하고 좀 청량한 느낌을 내기 위해서 열심히 노력해봤던 기억이 나고요. 편안함을 또 주기 위해 노력했던 모습들이 기억이 납니다. ブランドイメージがとても綺麗で爽やかなイメージですので、その爽やかさを出せるように頑張って一生懸命努力しました。そしてまた穏やかな落ち着いて見ていただけるようなそんな姿をお見せしたいと思って、その点でも頑張りました。もうすでに商品の方に関心を持っていらっしゃるわけですけれども、ここからはですね、パク・ソジュンさんのいわゆるお肌のケア、美のケアについてお話を本格的に伺っていきたいなというふうに思っておりますけれども、皆さん会場にいらっしゃる方もお気づきかと思いますけれども、パク・ソジュンさんいつ見てもお肌がもうパンチャンパンチャン綺麗なお肌をお持ちですよね。皆さん認めていらっしゃると思いますけれども、このお肌を保つ秘訣は一体何なのか教えていただけますか？ 뭐 다들 너무 잘 아시겠지만 꾸준한 관리가 중요한 것 같고요. 그리고 특별히 저한테 제가 신경 쓰는 게 있다면 저는 이제 직업적으로 좀 불규칙적인 하루하루를 보낼 수밖에 없는 환경이기 때문에 좀 되도록이면 좀 스킨케어 루틴이든 그 하루를 보내는 전반적인 루틴을 좀 가지려고 하는 편이고, 그런 것들이 건강에도 그렇지만 피부에도 굉장히 도움이 많이 된다라는 걸 느껴서 그리고 또 무엇보다 미트트리와 함께 해야 또 더 좋지 않나 이렇게 생각하고 있습니다. 皆さんも、よくご存知かと思うんですけれども、やはり欠かさずに、ケアを続けるということが大切だというふうに思っています。そして、特別に、気を使っている、こだわっていることがあるとすると、仕事的に非常に不規則な一日一日を送らざるを得ない環境にありますので、できる限りスキンケアのルーティンをしっかりと、決めて行うということ、そして、その一日のスキンケアだけではなくて一日のルーティンも、しっかりと決めて、続けたいというふうに思っています。そうすることが、健康ですとかお肌にも多分役に立っている、とても効果的だというふうに思います。そして何よりもミートトゥリーとご一緒させていただくということが大事ですね。はい、ミートトゥリーの商品を使いながらもケアされているということですが、今お話の中でルーティーンという言葉が出てきましたけれども、ソジュンさんならではのルーティーンみたいなものって特に何かあるんですかね？
스킨케어 같은 경우는 일단 좀 클렌징이 굉장히 중요한 것 같아요. 아무래도 또 메이크업이나 또 촬영을 하다 보면 분장을 많이 하고 하기 때문에 깔끔하게 클렌징을 잘 하는 게 중요한 것 같고, 그리고 무엇보다 수분이 가장 중요하지 않나라고 생각해서 수분 제품 잘 이용하고 건조하지 않게 하기 위해서 유지하는 편인 것 같아요. スキンケアというのは何よりもクレンジングが大事だというふうに思っています。僕は普段メイクをしたり撮影の時にもその撮影用のメイクをしなければいけませんので、きれいに落とすようにクレンジングを心がけています。そして水分も一番大事になってくると思いますので、水分の補給に役立つような商品も使わせていただいていますし、できる限りお肌が乾燥しないようにしています。はい、ぜひこのルーティンは皆さんにも試していただければなと思っておりますが、そんなパク・ソジュンさんも美容のお悩みがあるというふうに伺っているんですが、こんなにキラキラしているのにまだお悩みがあると。 사실 뭐 뷰티 고민으로 연결이 되는 것 같은데, 요새 이제 한국에서도 뭔가 저속 노화라는 키워드가 굉장히 화두이기도 하고, 저속 노화가 될수록 뭐 스킨케어에도 당연히 좋은 거니까 좀 건강한 음식을 먹으려 하고, 기왕이면 어떤 화학 제품이 들어간 제품들보다는 좀 오가닉 제품을 활용하려고 하고, 뭐 그런 어떻게 보면 일상에서 조금씩 신경 쓰는 변화가 되게 중요하지 않나라는 생각이 들어서, 일전에는 그런 생각을 전혀 하지 않다가 이제 근래에는 좀 그런 고민을 많이 하는 것 같아요. これは美容の悩み、ビューティーに関する悩みにつながると思うんですけれども、老化を遅らせるということがやはり最近韓国でも重要視されているんですね。でそれもスキンケアにつながってくると思うんですけれども、老化を遅らせることによってスキンケアをより健康に保てるというふうに考えています。そのためにはやはり科学的な、材料を使った商品よりもオーガニックに、近い商品を使う方がいいと思っていますし、日常におけるそういった小さな変化が積み重なって、お肌の健康に、生かされていくと思いますので、その点も大事だと思っています。以前はあまりそういったことは考えていなかったんですけれども、最近はそういう点でいろいろと悩んだり考えたりしています。はい、こういうお仕事をされているからこそ不規則な生活がどうしても多くなってしまうから、よりこう神経を使っている部分多いかなというふうに思うんですけども、そんなパク・ソジュンさんおすすめの商品があるというふうに伺っているんですが、どちらでしょうか。 저는 이제 미트리의 바디 제품이 너무 좋더라고요. 그래서 그러니까 특히 겨울이나 여름에, 그러니까 제가 좀 많이 건조한 편이어가지고 로션이나 크림을 좀 많이 챙겨 바르려고 하는 편인데, 미트트리 바디 제품이 너무 잘 맞고 또 향도 너무 좋고 해서 바디 크림 좀 추천해드리고 싶다라는 생각이 많이 들었고, 저도 굉장히 만족하면서 사용하고 있습니다. 僕はミートトゥリーのボディケアシリーズがとても好きなんですね。で特に冬や夏は非常にお肌がドライになってしまう、乾燥してしまう方ですので、ローションですとか乳液も含めてクリームなどを塗るようにしています。その点でミートトゥリーの商品は非常に僕に合っていますし、香りもとてもいいんですね。ですのでぜひ皆さんにはボディクリームをお勧めしたいと思っています。そして僕自身もとても満足して使っています。はい、今そちらに商品がございますけども、ヒノキのボディクリームがね、非常にお気に入りということでございますが、
今回ですね、実はこのミートツリーに関してその印象をフリップに書いてきていただきまして、こちらをご紹介いただけるということなんですが、ではソジュンさん、ちょっとお見せいただいてもよろしいでしょうか。こちらですね。 아, 네. 제가 적어봤는데요. 僕が書いてみたんですが、リフレッシュということですね。はい。さあ、どんなところにそのリフレッシュさを改めて感じられるんでしょうか。 어, 이제 요즘에는 어떤 향에 대해서 좀 많이 관심을 가지게 되는 것 같아요. 근데 이 향이라는 것이 어떤 사람에게 되게 오랜 인상을 남기기도 하고, 이 향이라는 것이 또 어떤 장소에 대한 추억이 떠오르기도 하는 게 향인 것 같아서 좀 향에 많이 관심을 갖게 됐는데, 미트트리 제품 같은 경우는 특히나 제가 이제 이 스프레이를 그 침대 침실에 많이 이렇게 뿌리는 편인데, 아침이나 저녁에 집에 들어왔을 때나 아침에 일어날 때 굉장히 상쾌한 그런 기분을 느끼고, 뭔가 어, 하루를 잘 시작하고 마무리할 수 있는 인상을 주는 것 같더라고요. 그래서 리프레시라고 한번 적어봤습니다. 最近僕は香りについて非常に関心が高いんですね。香りというのはある人にとっては何らかの印象を残してくれますし、長くその印象が残ったり、またはある人にとってはどこかの場所を思い起こさせてくれる、思い出させてくれるものだというふうに思います。そのため非常に関心を最近持っているんですけれども、ミートトリーの商品は特にその傾向が強いと思います。こちらにありますスプレーもそうなんですけれども、僕はベッドを置いてある寝室によくかけています。朝や晩にこの香りを嗅ぐんですけれども、朝起きた時、それから夕方に帰宅した時に非常に爽やかな気分になれるんですね。で、一日をとても爽やかにスタートして、そして一日の締めくくりも非常にいい形で締めくくれますので、とても印象的でリフレッシュというふうに書きました。ソジュンさんと同じルーティンを感じるには、じゃあスプレーを枕カバーにかけるとファンはみんな同じソジュンさんと同じ感覚を味わっているというふうに考えてよろしいわけですよね。 뭐 한번 추천해보고 싶습니다. そうですね、そのようにお勧めしたいです。ぜひよろしくお願いします。ちなみにリフレッシュというキーワードを掲げていただきましたけども、ソジュンさんご自身が忙しい中で一番こうリフレッシュを感じる瞬間というか、こんなことしたら自分の中で一番リフレッシュできるっていう気分転換な方法っていうのは他にございますか？ 저는 딱 집에 모든 일을 마치고 집에 들어왔을 때 샤워하고 나서인 것 같아요. 네. 僕はすべての仕事を終えて家に帰ってシャワーを浴びるときですね。シャワーを浴びるときという。あとはなんかこうお友達と会うとか何かアクティビティをするとか、そういうこうチャレンジングなことっていうのは何か最近されることありますか？ 친구를 보는 것도 너무 좋지만, 요즘에 이제 또 서로 너무 바쁘기 때문에 뭔가 친구들을 만날 시간이 별로 없어서, 지금은 새로 촬영을 하고 있는 또 작품이 있는데, 제가 또 처음 도전해보는 장르다 보니까 되게 재밌게 촬영을 하고 있어요. 그래서 거기서 오는 새로운 자극들이 또 저를 굉장히 살아있는 느낌으로 만들고 있는 것 같아서 최선을 다하고 있습니다. 友達と会うのももちろんいいんですけれども、最近お互いに忙しくてなかなか友達に会う時間がないんですね。でも今は新しい作品の撮影をしているところです。その作品というのは初めて挑戦するジャンルですので、とても撮影も楽しくて、そこで新しい刺激を受けていて、その刺激を感じると、僕は生きているんだなと実感させられます。なので今ベストを尽くしてその撮影に打ち込んでいます。はい、
もう撮影のね忙しいさなか、来日してくださったわけなんですけども、次の作品も非常に楽しみにしております。リフレッシュしながら撮影頑張っていただければなと思います。ということで、パク・ソジュンさんにはご自身の美容についてお伺いしてまいりましたけれども、ブランドアンバサダーにご就任されたということで、日本のファンの皆さんに特におすすめしたい商品を、伺うことができればなと思うんですけども、これまでもねいくつかもうすでにご紹介いただきましたけれども、他にもおすすめの商品、こちらの机の上にもいろいろとございますけども、何か先ほど以外で他にもございますか？ 제가 사용을 해보니까 가장 어쨌든 손이 많이 가는 게 핸드소프인 것 같더라고요. 손을 자주 씻기도 해야 하고 또 어, 손을 씻고 좋은 향이 나면 너무 기분이 좋아지니까 그래서 아무래도 좀 손이 제일 많이 갈 것 같은 핸드소프를 한번 추천도 해보고 싶습니다. これは実際に僕が使ってみていいなと思ったんですけれども、一番手に取ってしまうのがハンドソープなんですね。普段からよく手を洗いますし、手を洗った後にいい香りがするとまた気分も良くなりますよね。ですのでもうしょっちゅう手に取って、しまうのがこのハンドソープです。ですので皆さんにもお勧めしたいです。先ほど丸山社長からのお話にもありましたけれども、ソジュンさんが実際にこのハンドソープに出会ってまさにこういった運命的なアンバサダーにつながったというお話を伺っておりますけれども。 네. 그리고 이제 개인적으로 핸드소프 같이 좀 자주 쓰는 제품들은 금방 이제 소진이 되잖아요. 그래서 개인적으로 몇 개를 이렇게 쌓아두는 걸 좋아해요. 뭔가 되게 부자가 된 것 같은 그런 기분이 들고, 근데 덕분에 이렇게 미트트리와 함께하게 돼서 좀 부족함을 느끼지 않는 그런 하루하루를 보낼 것 같아서 너무 감사드리고, 또 덕분에 저도 미트트리에 대해서 알게 되고, 또 미트트리가 추구하는 방향성과 이미지에 대해서도 알게 돼서 또 제가 할 수 있는 한 또 최선을 다해보고 싶습니다. 個人的にハンドソープは本当によく使いますので、ハンドソープほどよく使ってなくなるものはないなというふうに思うくらいなんですけれども、そんなふうにしてすぐに、全部使い切ってしまいますので、いくつかストックしておくのがとても好きなんですね。でいくつかストックしておくとなんだかお金持ちになったような気分にもなりますし、この出会いのおかげでミートツリーとご一緒させていただくことができましたし、物足りなさを感じないまま一日を過ごせるので本当に感謝しています。そんなきっかけを与えてくれたものでもありますし、このハンドソープのおかげでミートツリーと出会うことができました。そしてそれによってさらにミートツリーが求めている方向性ですとかイメージについてもよく理解することができました。なのでこれからもベストを尽くしていきたいです。はい、ありがとうございます。さていろいろお話伺ってまいりましたけれども、メディアの皆さん、それから今日お越しいただいた皆さんにも、ミートトリーの魅力、そしてパク・ソジュンさんがどういった形で普段リフレッシュされていらっしゃるのかについても伺うことができたと思います。ぜひこういったところをですね、この会見を通じてメディアの皆さんにも広めていただければ幸いです。ありがとうございます。さてあっという間にソジュンさんをお迎えしてのトークセッションもお別れの時間が近づいてまいりました。ではソジュンさんには一度失礼ですがお立ちいただきまして、今日会場にお越しいただきました、皆さん、それからファンの皆さん、にメッセージを最後にいただければと思います。 네, 이렇게 짧은 시간이지만 덕분에 또 이렇게 방문해서 인사드릴 수 있어서 너무 좋은 시간인 것 같고요. 저 역시 제 자리에서 열심히 하면서 또 좋은 모습 보여드릴 수 있게 최선을 다하도록 하고요. 또 미트트리에 많은 관심과 사랑 부탁드리겠습니다. 감사합니다.
今日は短い時間でしたけれども、おかげさまで皆さんにこのようにご挨拶ができてとてもいい時間になりました。僕も自分の持ち場で一生懸命頑張って皆さんにまたいい姿をお見せできるように、最善を尽くしたいと思っています。皆さんもこれからもミートトリーにたくさんの関心と愛情をお願いします。どうもありがとうございます。ありがとうございました。本日のゲスト、ミートトリーブランドアンバサダーに就任されましたパク・ソジュンさんでした。皆さん大きな拍手でお送りください。감사합니다。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。